逆らうとは良い度胸をしておるな。わらわの力を貴様らに見せてやろう。今さら泣き叫んでももう遅いぞ。覚悟するがいい。む？聞いておらぬじゃと？もうね、よもやここまでわらわの力が弱まっていようとは。お主は何者じゃ。いや、それはよい。ともかくここにいては危険じゃぞ。あ、わらわを背負ってどうするつもりじゃ。わらわを連れて逃げるじゃと。そうか、わらわのために働くと申すか。よかろう、わらわの命運お主に託そうではないか。どうやら逃げ切れたようじゃな。ともかくお主のおかげで事なきを得た。お主名は何という。ほう、そういう名なのか。よくやった。わらわこそ世を滑る者、イリア・オーンスタイン。こたびの働きを評価し、お主を我が眷属としてやろう。うむうむ、良い反応じゃ。これでお主はわらわの眷属じゃ。勘がたま、わらわの助けになるがよい。しかし眷属を得たはいいが、問題は何も解決しておらぬな。よもやここまで魔力が落ちておるとは。昔のわらわの魔力ならば、魔物など指先一つで塵にできたというのに。ん？なんじゃいきなり頭を撫でおって。元気を出せじゃと？子供扱いするでない。わらわの頭を撫でるなど誰にも許したことはないのじゃぞ。これは元の姿に戻っておる。どういうことじゃ。何をしても元の姿には戻れなかったというのに。しかし理由は分からぬが、元の姿に戻れたのならばもう怖いものはない。これならば。うん、また子供の姿に。うん、どういうことじゃ。お主に頭を撫でられたと思ったら、急にわらわが元の姿に戻った。もしやお主が関係しておるのか。だとするとん、よく見るとお主の顔どこかで見たことがあるような。ダメじゃ、思い出せんの。ともかくお主がわらわの姿を元に戻すための鍵である可能性は高そうじゃ。そうなるとお主の血を飲めば元の姿に戻れるかもしれぬな。お主の血をわらわに飲ませるのじゃ。